こんにちは。今回の観光ブランドナビは、射水カーニバスと電動カート、レンタカーなどについてお知らせします。まず、射水カーニバスの実証運行開始についてお知らせします。射水市周遊バスの愛称は、射水カーニバスに決定しました。運行期間は10月2日土曜日から令和4年3月21日月曜日までです。新高岡駅、クロスベイ新港、キットキト市場、海洋丸パークを結ぶバスです。乗車料金はご覧の通りで、大人片道600円、クロスベイ新港と海洋丸パーク間は200円、1日乗車券は1000円です。高校生以下はその半額になります。平日の運行ダイヤはご覧の通りです。平日は16便運行いたします。画面赤枠の1便から4便、15便と16便は予約のみの運行です。画面右下の QR コードからご予約をお願いいたします。休日の運行ダイヤはご覧の通りです。休日は12便運行いたします。全便予約なしで運行いたしますが、予約も可能です。射水カーニバス射水市周遊バスの詳細ご予約は右下の QR コードからご確認ください。お問い合わせは海洋交通株式会社82-6278までお願いします。次に電動カートレンタカーについてご案内します。射水ベイエリアを電動カートに乗って自ら運転し自由に散策するための新たな観光モビリティとして、電動カートレンタカーの実証運行を行います。電動カートレンタカーとは、射水ベイエリアを周遊観光するための電動カートを活用した新しいモビリティです。ドアのない開放的な車内から射水ベイエリアの景色や音、風を感じながらゆっくりとしたスピードで走行します。新港の街中の自動車では通りにくい細い路地も、小型の電動カートであればスイスイと自由自在。レンタカーなので自らの運転で好きな時間に好きなルートで好きな場所へ移動することができ、射水ベイエリアを思いのままに満喫できます。運行期間は10月2日土曜日から12月26日日曜日までの10時から17時までです。好天時は運休します。料金は1台3000円で3時間まで貸し出しします。エリア内の飲食店などで使える1000円分のクーポンがつきます。乗車定員は4人で最高速度は19キロです。普通自動車運転免許で運転可能で、雨天の場合ビニール製の雨よけがあるため雨に濡れる心配もありません。電動カートレンタカーの運行可能エリアはご覧の通りです。海洋丸パークや新港キットキト市場、川の駅新港、北条津八幡宮などがあるエリアを走行できます。主に国道415号の北側が走行可能で、新港大橋、国道415号は通行できません。またご利用の際は実際の交通規則に従って走行してください。次に利用方法について説明します。まず事前に電話で空き状況を確認して予約します。利用日当日、窓口で利用申込書などを提出し、その際運転免許証を確認します。利用料金の支払いは前払いで、現金またはPayPayで支払い可能です。操作方法などの説明、車両確認の後3時間までご利用いただけます。窓口に
車両返却いただく際には、車両確認、利用者アンケートの提出をお願いします。予約・受付は、クロスベイ新湊1階、インフォメーション 84-9600 までお願いします。最後に、新しい地域公共交通、ベイグルについてお知らせします。運行期間は、10月2日土曜日から12月26日日曜日までの9時から17時までで、好天時は運休します。乗車料金は1回乗車につき1人100円で、中学生以下、障害者の付き添い1人は無料です。期間中乗り放題となるお得なフリーパスは1人500円で、フリーパスは車内で購入可能です。なお、ベイグルンの乗車には事前予約が必要で、電話またはスマホアプリで乗車予定日の7日前から乗車30分前まで予約可能です。運行可能エリアはご覧の通りで、観光スポット間の移動はもちろんのこと、お買い物や銀行、郵便局、病院などに行く際もお気軽にご利用いただけます。乗車箇所も51箇所あり、非常に便利です。詳細は画面右側の QR コードからご確認ください。予約・お問い合わせは海洋交通株式会社 82-6277 までお願いします。新型コロナウイルス感染症の影響により、実証運行期間の変更または実証運行を中止することがありますので、ホームページなどでご確認をお願いします。射水ベイエリアで新しい乗り物の実証運行がスタートしました。ぜひご利用ください。観光ブランドナビでした。